皆さんこんにちは、いちかひかりです。はい、この度いちかひかりライブツアー2022開催することになりました。ということで、こだまする世界というタイトルになっております。10月2日 in 名古屋今池グロー、10月9日 in 仙台誰も知らない劇場、10月16日 in 大阪フラッシュインホールビレボは全開催予定ですので、ぜひ皆さんお越しいただけたら嬉しいです。詳しくは私の、ホームページの方にもオフィシャルサイトの方にも、ね、載ってますので、チェックしていただければと思います。待ってます。あ、最後はペッペ東京です。神田宮城ホールです。よろしくお願いします。すみません、お待たせしました。改めまして、いちかひかりと申します。よろしくお願いします。イエーイ、今日は熊本初上陸でございます。ではではね、ちょっとひっそりと、ひっそりじゃないですけど、物がど真ん中に撮ってるんで、やっていこうと思います。ありがとうございます。すいませんね、いつも。ではね、1曲目はちょっとオリジナル曲を歌ってから始めようかなと思います。はい、ということで、じゃあね、早速歌っていきます。君のついたソファーで今日の僕は眠りにつく。今でも君を感じたくて、ブランケットを羽織ってもなぜだか肌寒いままで、やっぱりそうだね、君がいないからそばにいないから、君の口癖、君の声、瞳、笑顔、何もかも愛しい。だけどこの想い言葉にできなくて、僕の弱さ、僕の嫉妬心、僕が隠してた君を好きな気持ちは今でも色褪せずにここにある。のにどうして眠れなくてソファーから起き上がるの、どう怖くて二度高みパーク、君がいつも買ってくれたジャスミンティー、あんなに見ても思い出しちゃう、ういういし、あの頃を思い浮かべてしまうのはなんかバカバカしい。ああ君がいないからそばにいないから、会いたくない、忘れたよさよなら、幸せになって全部本当は嘘だよ、天の城に何度ばかりで嫌なるな、会いたい、話した、キスをした、手をつないで隣をずっと歩いてない、あもう嘘すぎた。君の仕草、君の口癖、君の声、瞳、笑顔、何もかも愛しい。だけどこの想い言葉にできなくて、僕の弱さ、僕の嫉妬心、僕が隠してた君を好きな気持ちは今でも色褪せずにここにあるのに、どうして君の中で僕の色は褪せてゆく。ソファーで今日
1曲目オリジナルソングの、ソファーという曲を歌わせていただきました。改めまして千葉県出身シンガーソングライターの市川ひかりと申します。よろしくお願いします。ありがとうございます。今日はね、熊本人生初上陸でございます。めちゃめちゃ楽しみだったんですよ。なんて言ったって馬刺しじゃないですか。私馬刺しがすごい大好きなんですけど、そこって感じですが、今ね、錬磨修行の旅ということで日本全国をね回ってるんですけど、各地の美味しい食べ物だったりもねちょっと巡りながら回らせていただいて、すごくね楽しい旅をさせていただいてますが、今日はね熊本編ということで続々と踊っていきたいと思います。次の曲は月見草という曲、聴いてください。忘れたいのに今探すな。
はい、皆さんありがとうございます。ごめんなさい、2曲で終わりなんですけど、はあ、楽しかったです。よければぜひね、いつも集合写真撮ってるので最後入っていただけたら嬉しいです。ありがとうございます。よし、何歌ったっけ、さっき月見そうか。ちょっと音源も怪しいので本気のアカペラオンリーでいきますね。歌だけ。じゃあなんかちょっとこじんまりしてるんで、何が聞きたいか教えてください。ぜひよければ、熊本の皆さん、積極性を積極的にぜひぜひよろしくお願いします。なんかこれ聞きたいよってあります？はい、私のワンラブ。おー、ワンラブ、いい曲。あとは？アナの傘。アナの傘、ありがとうございます。あとあります？はぁ、オッケー。とりあえずじゃあワンラブ行こうか。よっしゃ。知ってます、ワンラブ？100年先もってやつね。ワンラブ、よし、では行きたいと思います。クラップとかしてたら目立つよね、きっとね。ひっそり歌います。よろしくお願いします。改めまして、いちかひかりです。お願いします。ちょっと今日はね、アンプが使えないんで、アカペラで30分かぐらい歌っていこうかなと思います。今日雨降るらしいんでね、ちょっと早めに終わりますんで、よろしくお願いします。じゃあ早速リクエストもらったね、ワンラブという曲を歌いたいと思います。じゃあ聴いてください。 3, 2, 1。 伝えたくて伝わらなくて、時には素直になれずに、泣いた季節を超えた僕らは今とても輝いてるよ。それぞれ描く幸せの形は重なり、今大きな愛になる。ずっと二人で生きてゆこう。100年先も愛を誓うよ、君は僕の全てさ。信じている、ただ信じてる、同じ時を刻む人へ。どんな君もどんな僕でも、一つ一つが愛しい。君がいれば何もいらない、きっと幸せにするから。雨の中で君を待ってた、優しさの意味さえ知らず、すれ違いに傷ついた夜、それでもここまで来たんだ。かけがえのない出会いは奇跡をつないでく、思い出重なり合う始まりの歌鳴り響いて、どんな時も支えてくれた笑い泣いた仲間へ、心を込めてただ一つだけ送る言葉はありがとう。100年先も愛を誓うよ、君は僕の全てさ。愛している、ただ愛してる、同じ
明日約束しよう、世界中にただ一人だけ僕は君を選んだ。君といればどんな未来もずっと輝いているから。せーの、はい、ララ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 。イエー、ありがとうございます。1曲目リクエスト曲いただきました。ワンラブという曲でした。ありがとう、ありがとうございます。ではですね、ちょっとあの私のオリジナル曲のあなたの傘になるからという曲をいただいたので、ただこれちょっと長いんですわ。あれ誰だっけ、リクエストくれた、あ、ありがとうございます。ちょっと長いんでショートバージョンでいこうかなと思います。では聴いてください、あなたの傘になるから。降り止まない雨からも必ず覚えてますか。つらい時や悲しいことも受け止めてくれる人だった。わがままばかりで困らせてたね。だけど起きないで私を包んでくれた。降り止まない雨からも必ず守るよ。そんなに悩まないで私がそばにいるから。これから先ずっとなるから、この先10年100年経っても永遠に共に歩もう。雨上がりの星たちに二人で祈ろう。生まれ変わったとしてもまた巡り会えるように。降り止まない雨からも必ず守るよ。そんな悩まないで私がそばにいるから、これから先ずっとずっとあなたの傘になるから。なるからという曲でした。リクエストめっちゃ嬉しいです。オリジナルありがとうございます。推し
痛くない足痛くなりますよね絶対ね。もう皆さん無理せず聞いてってください、よろしくお願いします。ではリクエストが特になければこの曲を歌おうかなと思うんですけど、Walking with you という曲をアカペラでいこうかなと思いますが、リクエストあります？その後も出て、あ、どうぞ。あ、OK、小色ですね、ありがとうございます。あとあります？なさそう。君に送る歌って何でしたっけって言ってるってことは多分歌えない、ごめんなさい。なんだっけ、誰の曲出したっけ。あーあー、聞いときます。でもなんか知ってるな、誰かが歌ってたのそれ。じゃあ濃い色歌って、他あります。濃いさん他あります。じゃあ考えといてもらって、考えといて。 OK、 では濃い色というね、私の元気な、サマーソングがあるんですけど、オリジナル曲で、あの今日持ってきてるライフっていう CD にも入ってるんで、よかったらぜひ聴いてくださいということで、じゃあこの曲だけちょっとクラップもらってもいいですか。多分大丈夫そうなんで、いきます。じゃあどのぐらいかな、そのぐらい、ドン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 、あ、いい感じ、速くならないでね、速くならないでね、どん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 速くなってっちゃったら私めっちゃあの滑舌強く歌わなきゃいけなくなるから、皆さんこのテンポでよろしくお願いします。 3,2,1 どんな色も君と見たい、青い空も白い僕らの今を描いてゆこう、川沿いの土手をなぞり歩いて、毎日宝探し、君とのファラペステ隣を歩く君の歩幅には、僕の影が映り込む、なんだ幸せだな、人混みの中ではぐれないように、互いに握りしめた手を離さずにいて、どんな色も君と見たい、夜空に咲く真っ赤な花火も君とならば、 more too much for every day、 僕の右手と君の左手重ねながら、この街バックに100年先も僕らの今を描いてゆこう、何か一つだけ願い叶うなら、今と変わらずいつまでも君と生きてゆきたい、どんな色も君と見たい、枯れて頬は絡める君とずっと僕なりのままで、僕の右手と君の左手重ねながら、この街バックに100年先も僕らの今を描いてゆこう、 描いてゆこう。 皆さんありがとうございます。皆さんのクラップあったから出来上がった濃い色、今日しかない濃い色です。ありがとうございます。この曲も入ってますんでね、サブスクもあるんで、よかったら聴いてみてください。 OK、 じゃあちょっと Walking with you 歌いますかね。よし、では参りたいと思います。いきます、ちょっとゆっくりめでいきますね。数えきれないほどの想いを今ならきっとあなたに届く
標に叫ぶよ。いつかなかその目に映る景色すべてがまるで光の悩みの中を見てるよ。悲しみに怯え逃げ出しそうになった時、あなたがくれた言葉に救われたんだよ。鏡に映る自分が徐々に魔法がかかったように変わってゆくけど、相変わらず無邪気な笑顔のあなたを見ていたいから、数えきれないほどの想いはいつまでも送り続けてくんだ。ずっとずっと先も繰り返し心に誓うよ。手を握りずっとそばにいるんだ。そして決して離さないよ。 I make yourself mind up. I'm just keeping to go my just back from no one. Somebody cannot stop me. No matter what is said, no matter what is true. 心が折れかけきらめそうな時も何も言わず、ただ抱きしめてくれた。時々君の言葉は理不尽で苛立ちを覚えるような瞬間もあるけど、そんな君が僕は愛しくて、この手で守りたい。移り変わりゆく季節をこの目であなたと眺めていたいな。どんな色でも愛することができそう。絵に描いたような幸せをつかみ取ら、知らぬ間に幸せの意味を見つけ出しているんだ。世界中の誰よりもずっとこの先もあなたと二人でもっともっと前歩きたい。 Oh, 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 oh. 輝く星のような君となら数えきれないほどの願いをいくらでも叶えていけるはずさ。何度だってずっと We can do it. ありがとうございます。 Walking with you アカペラバージョンでした。ありがとうございます。改めまして千葉県出身シンガーソングライターの市川ひかりと申します。今日はちょっとアンプ使えないんですけどね、地声で、あと15分20分ぐらい歌っていけたらなと思ってますので、よろしくお願いします。お願いします。ありがとうございます。じゃあなんかリクエストをもう一回受けようかなと思うんですけど、はい、あなたがいることで、他あります？とりあえず大丈夫かな。じゃああなたがいることで歌います。ではいきますね。どんな言葉で今あなたに伝えられるだろう。不器用な僕だけどちゃんとあなたに届くように、明日が見えなくなって信じることが怖くなって、過去を悔やんでは責めたりもしたけれど、
けてくれた人もしも明日世界が終わっても会えない日々が続いたとしても僕はずっとあなたを思うよ。あの日僕にくれたあなたの笑顔が生きる力と勇気をくれたんだ。星が見えない孤独な夜でもあなたがいる、ただそれだけで強くなれる。目が合えば笑って一緒にいれば楽しくて共に過ごした毎日はかけがえのいいものだった。風が冷たくて忘れてしまいそうになるけど、通り過ぎてきた何気ない日々の中に僕らの幸せは確かにあった。もしも一人静かに泣いているのなら、あなたが僕を信じてくれたように、次は僕がその手を強く握るから。傷つくことから逃げていたこの心を動かすのは弱さを見せないあなたが初めて見せた涙。いつか僕に話してくれたあなたが描いた未来の中に僕ら一緒にいられるように、あなたがいることでどんな明日も歩いて行ける光になるから。星が見えない孤独な夜でも信じられる、僕らまたここで笑える日を。ありがとうございます。ありがとうございます。ベルさんのあなたがいることでという曲でした。この曲は2年前から私路上ライブを始めたんですけど、その当初に歌ってた曲で、この間ね聴き比べをしたんですよ。あの YouTube で検索するとショートのね髪の時の私が出てくるんですけど、もうね全然違う本当に。まあ今も別に決してうまいとは言えないですけど、もうド下手すぎて、あの初めて多分なんだろう、もうラジオライブって感じで初めてやったのは2020年の6月だったんですけど、でもそこからは全くできずにもう半年ぐらいやらなくて、で10月とかかなに新宿っていうね東京の大きい駅があるんですけど、新宿、まあ、知ってますよね新宿のところで初めて歌った時にこの曲を歌ったんですよ。もうね緊張の嵐すぎて、もう当時思い出すとねなんか初々しさをこうなんか感じられるからすごくいいんですけど、この曲歌うたびになんかあの日のことすごい思い出すなと思って毎度歌ってます。リクエストありがとうございます。
はい、ということで、残りね10分ぐらいかな歌っていきたいと思うんですけど、なんかリクエスト曲あったりとかしますか？リクエストはいただこうかなと思います。なかなかね熊本の方は来ることないんでね、ぜひ現地の皆さん、なんかあれば歌える曲であれば歌えますんでよろしくお願いします。わかります？こうやって聞かれるとさ意外とさ出てこないのよねパッとね。いやめっちゃあれ糸さーての糸は OK です。じゃあ糸をいただいたので歌っていこうかな。歌詞じゃあちょっとリクエスト曲この曲で最後にさせていただきます。よしでは中島みゆきさんの糸歌いますね。結構ね多分張ってはいるんですけど聞こえないかもしれないから皆さん前の方でねぜひアイライラから顔出して聞いてってください。では歌いたいと思います。聞いてください糸。なぜめぐり合うのかを私たちは何も知らない。いつ巡り合うのかを私たちはいつも知らない。どこにいたの生きてきたの遠い空の下二つの物語か命の糸はあなた横の糸は私織りなすぬのはいつか誰かを温めうるかもしれない。なぜ生きてゆくのかを迷った日の後のささくれ夢を追いかけ走って転んだ日の後のささくれこんな糸が何ルーの心もとなくて震えてた風の中だ手の糸はあなた横の糸は私織りなすぬのはいつか誰かの傷をかばうかもしれない。だの糸はあなた横の糸は私会うべき人に出会えることを糸は幸せと呼びます。ありがとうございます。糸という曲です。リクエストありがとうございます。ありがとうございます。じゃあね早くも残り2曲にしようかなと思うんですけど、私 YouTube もやってて、いちかひかりって一つに華やかな花り、ひかりひらがなの、ね、名前でね YouTube も検索できるんですけど、結構歌ってみたとかも載せてるんですよ。で次回作はちょっと私の大好きなバンドのノベルブライトさんの愛とか恋とかってやつをねカバーしようかななんて思ってて、今日はちょっとそれ歌ってオリジナル曲歌って最後にしようかなと思います。ではではね、いい曲なんでぜひね本家も聴いてみてください。愛とか恋とか、ちなみに知って私のこと知った理由、知ったきっかけか、知ったきっかけって YouTube ですか？
YouTube で知ったよって人、あ、結構多いですよね。 TikTok、 あ、 TikTok、 あと何、ザナイト、あ、ザナイトレアですよ、レアレア。ラジオのね、このラジオ出演させていただいた時にそれ聞いていただいて、たまたま聞いたんですか。たまたま聞いてるんですけどね、近くのラジオ。ん、ナイトは聞いてるんですけど、はい、まあそうですよね。いや嬉しいですね、本当。じゃあちょっと愛とか恋とかという曲を歌いたいと思いますんで、よかったらあと2曲になるんでね、ぜひいっぱい写真とか、なんだなんだかんだしてください。何でも撮っていただいて大丈夫なんで、よろしくお願いします。では歌っていきたいと思います。聴いてください、愛とか恋とか。月曜日の朝、憂鬱な気持ちも君と会う日を思い浮かべれば、いつもの道に優しい風が吹き、心弾ませ今日が始まるよ。昔は聞かなかったの歌や映画や香水の匂いでさえも、君が好きなもの手だけでさ、どうして僕も好きなんだろう。こんなにも愛とか恋とかの言葉で片付けられないくらいの愛してるが、溢れ出して止まらない思い、君も同じかな。伝えよ、目を見て今すぐ走った、離れないように、離さないから抱きしめたいよ、ずっと。会えない時は思い出をめくって、近くに君を感じて励まされ、携帯に映る君からの通知を開く時間に笑顔になれるよ。僕の腕で君が眠る夜も、夢でもいつでも君と過ごしてた。目が覚めても夢は覚めないまま、心が君で満ちてゆく。こんなにも愛とか恋とかの言葉で片付けられないくらいの愛してるが、溢れ出して止まらない思い、守りたい明日も、この先訪れる未来も全部預けてほしい。君以外はもう他には何もいらない。なんともないよ、大丈夫だよ、こうす口癖僕は気づいてるよ。弱くてもいい、泣いてもいいんだよ、僕の前で強がらないで。愛した理由はさ、ありきたりなのかもしれないけど、君以外には考えられない。愛とか恋とかの言葉で片付けられないくらいの愛してるが、溢れ出して止まらない思い、君も同じかな。伝えよ、目を見て今すぐ走った、離れないように、離さないから抱きしめたいよ、ずっと。ありがとうございます。愛とか恋とかという曲でした。この曲9月にね、 YouTube に歌ってみてあげようと思ってるんで、よかったらぜひ YouTube の方も聴いてみてください。では次の曲が実は最後の曲です。実はでもないけど、最後の曲になります。熊本ね、ちょっと2曲しかアンプで歌えなかったんですけど、こうしてね、最後まで聴いてくださって本当にありがとうございます。本当にね、
今日本全国回ってますけど、各地行くたびにこういろんな方と出会ったりとか、なんだろう、自分がこの選択、この47都道府県回るっていう選択をしなければ多分出会えなかった方々とこう日々出会うことができて、すごいなんだろう、自分としてもなんか修行のためにやってたんですけど、なんか気づいたら皆さんから元気もらって、なんだろう、こう回ってる感じがすごく自分の中であって、なんで本当に行く地域行く地区ごとにね、たくさんの方からこうパワーをもらってどんどん成長できてると思うので、これからもね、その成長したものを皆さんにもっともっと返していけるように頑張りますので、どうぞ、熊本からね関東帰っても、あの SNS っていうものが今普及してるんでね、よかったらそちらでね見守っていただければと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。ちなみにあの10月ですね、あのツアーをやってまして、まあ、ちょっと九州の方には来れないんですけど、名古屋、仙台、大阪、東京でやるんですけど、東京の方はね配信があって、で配信だったらあの皆さんも見れるんでね、その日はフルバンドでお届けしますんでね、ぜひぜひそちらご覧いただければと思います。では最後はちょっと音源を出していこうかなと思うんですけど、私の大切なオリジナル曲を歌わせていただきます。あんま皆さんには聞こえないかもしれないんですけど、トワニという曲を最後に歌って終わりたいと思うので、ぜひね、この曲がいつかテレビとか M ステとかでね皆さんに見ていただける時まで絶対に私は走りをやめないですし、それ以上にどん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 もっと大きくなって、いつかは世界をね代表できるような、そんなアーティストになれるように頑張りますので、ぜひ今日ここで会ったことだったりとか、ここで耳に来てくれたことをね、あの心の中にこう思い出として、ね、残していただければと思います。ぜひこれからも、皆さんにたくさん音で恩返ししていくので、どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。では最後になりますが、聞いてください、トワニ。テレビの前そこ丸めて好きなドラマを見てる君、ちょっとシャレた花を片手に、遠い君の元にたどり着いた、僕の姿に気づきに、たまらなく可愛い笑顔で、僕の方を向いて優しくつぶやいた、おかえりなさいって、いつかした約束が僕らをぐっとそばに近づける、だから君だけに届くような曲を、いつまでもいつだってさ僕は歌うよ。と出会い恋した日は2500万分の1の不思議、そりゃたまにはぶつかるけど、またそれはそれで大切だよね。何気なく見上げた昼空、見えるはずなのにな、君がいない時は曇り空に見える、だからそばにいてね、あ世界で一人だけの君という愛を見つけたんだ、だから届くような曲を、いつまでもいつだってさ僕は
歌うよ見つめ合って抱きしめ合って語り合って思い合って支え合ってふざけ合っていつまでも愛し合って引き寄せ合う二人を結ぶ糸をこの先もつなげてゆこう。皆さん本当にありがとうございました。まだまだね、人としてもアーティストとしても未熟な部分は多いですけど、これからたくさん皆さんにね、応援してよかったって思ってもらえるようなアーティストになって成長して、また熊本も今度はライブで帰ってくるので、ぜひよろしくお願いします。今日本当にありがとうございました。いつか光でした。君を乗せていただきます。あの地平線輝くのはどこかに君を隠して急遽ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。